皆様こんにちは。いかがお過ごしでしょうか。ゴーキャンプのゴーです。今回の動画はキャンプ初心者ゴーのソロキャンプの装備ということで、ソロキャンプを始めて約 2,3 ヶ月の自分のキャンプ道具を紹介させていただきたいと思いますので、ぜひ最後までご覧いただければと思います。今回の動画はキャンプ初心者の方やこれからキャンプを始められる方の参考になればと思っているのと、先輩キャンパーさんからのアドバイス等もいただければと思っていますので、ぜひチャンネル登録またコメントをいただければと思います。こちらが今回紹介いたしますバックパックになります。今現在は7月ということで、夏のキャンプを想定したキャンプ用品になります。といえばかっこいいですが、自分自身キャンプを始めてまだ数回しかソロキャンプへ出かけていませんので、これといってキャンプ用品を持っているわけではありませんが、今回紹介させていただきます装備でも今のところ不自由なく楽しむことができていますので、ぜひ参考にしていただければと思います。今ご覧いただいていますものがバックパックの中身になります。バックパックの中には寝袋、エアーマット、ローチェア、ローテーブル、座布団マット、ランタン、焚き火台、アルミスキレット、ナイフ、火バサミ、着替え、パーカー、レインコート、洗面用具、ライト類、クッカー類、調理道具類、ケトル、風防、ランタンフック、アルコールストーブなど、さまざまなものが収納されています。まずはメインとなりますバックパックをご覧いただきたいと思います。こちらのバックパックはブランド名がフェニックス一騎でいいと思うんですけれども、こちらの商品を購入するときにサイバトロンのバックパックとすごい迷いましたが、なぜこちらを選んだかと言いますと、50リッターの大容量というところと価格で決めさせていただきました。こちらのバックパックのカラーはブラウンになりますが、その他にブラック、デジタル迷彩、ジャングルデジタルカモフラージュ、デザートカモフラージュなど5色のカラーがあります。自分が購入したものは Amazon で8190円の価格でした。こちらの商品はこちらのウエストバッグとこちらのサイドポーチがセットになっているものを購入いたしました。メインとなるバッグの方は2つの収納スペースがあり、着替えや寝袋、クッカーやケトルなどかさばるものもありますが、大容量ということで先ほどご覧いただいたものを全て収納することができています。素人感覚ではありますが、生地はしっかりとしていて今のところ不具合はありません。ただ想定外といいますか、まあ、考えればわかることなんですけれども、一つだけ皆様にお伝えしたいのが、バックパックを購入する際に注意していただきたいことがあります。それは自分のキャンプ道具の重さです。
自分は何も考えずにたくさん入ればいいと思っていましたが、すべて収納して背負ってみたら肩が外れそうになりました。収納できても背負えなかったら意味がないので、そのあたりも考えながら持っていく道具を選んだ方がいいと思います。自分はそれに気づいてから一つ一つの重さを考え始めたので、キャンプ道具を買い直したものもありますので、これから購入されるっていう方はよく考えてキャンプ道具を購入された方がいいかと思います。続きましてこちらはムーンレースのローチェアになります。自分はこちらのチェアの足を外してグランドチェアとして使用しています。こちらの商品は Amazon で3999円で購入しました。とても気に入っている商品ではありますが、以前投稿させていただきました動画をご覧いただきたいと思うんですけれども、なんと事件が起きた商品です。ただ座り心地も良く値段も手頃で大変気に入っている商品になります。はい、続きましてこちらの商品はスノーピークのパーソナルクッカーセットになります。こちらも以前動画の方で紹介させていただきましたが、自分自身初めてのメジャーブランドの商品となりまして、今まで安い中華製のキャンプ道具をいろいろ買い漁ってたんですけれども、アルミのクッカーが欲しいなと思っていた時に、こちらの商品が思ったよりも安く買えるっていうことが分かって、こちらの商品を購入してみました。でこちらの商品なんですけど、大小の蓋付きのポットになります。でとても軽量軽くて、使い勝手がいい、クッカーになってます。商品はこちらなんですけれども、本当はこのようなメッシュの袋に収納袋に入っていましたが、ちょっとなんかこのメッシュも引っかかって破れそうだなっていう感じもしたんで、ちょっとおしゃれにしたいなっていうことで、このような布を底と横に縫い付けてみました。こちらの商品も以前動画で紹介させていただいておりますので、ぜひそちらの動画もご覧になっていただきたいと思います。ということで本日はバックパック、ムーンレースのチェア、そしてスノーピークのクッカーの3点の紹介となりました。まだまだたくさんのキャンプ道具ございますので、過去の動画をもう一度ご覧いただいたり、またこの先配信いたしますキャンプ道具の動画もぜひご覧いただきたいと思います。この Go キャンプ YouTube もまだまだ未熟で、キャンプの方もまだまだ未熟で、初心者なんですけれども、この先一生懸命頑張ってまいりますので、どうか応援をよろしくお願いいたします。